こんにちは。カナダメープルリッジのエミです。皆さんお元気ですか？今日のお題は引っ越しを考えている人必見というトピックにしました。今週私のメープルリッジの友達の息子さんが日本に旅立ちました。彼は日本国籍を持っているので、日本で数年日本の生活を堪能しに行きました。若いっていいですよね。もし還暦の私が日本に数年滞在しに行こうとしたら、もう年齢で住むところ借りれるのが難しいでしょうね。友人の息子さんが日本に旅立つ前に部屋を借りる時のアドバイスをしました。その時ふって思ったんです。そうだ、友人の息子さん以外にも部屋を探している人がいるはずだから、いい部屋を見つけるのに役に立てたらと思い、今回の動画を作っています。はい、では一番大事なことね。部屋を選ぶとき、内見するときにその部屋に入った瞬間にいい感じが感じれるか、逆になんだここはなんか変だな、なんだろうこれは、すごい見た感じいい作りで部屋で綺麗なんだけれども、なんかしっくりいかないなという部屋は、家賃が安くても絶対やめてください。とりあえず部屋に入ってしっくりくるかどうか、もし自分は鈍感でわからないという方は、勘が鋭い友達あるいは家族と一緒に見に行ってください。その次、その借りる部屋にお日様が何時でもいいから入るところね。必ずお日様の力は浄化をしてくれます。自分の体もその家自体も浄化してくれます。窓を開けたら風が入るところ、もし窓を開けたら隣のビルあるいはアパートの壁しかないところはやめておくのが無難です。気が流れないからなんです。自分が住む部屋というのはすごく重要で、毎日その場所に帰ってきて自分の心と体を癒してくれる場所なんです。英気を養える場所なんです。住んでいる場所がネガティブなエネルギーで満たされていると、自分の精神面、運気に悪影響を必ず与えます。皆さんね、自分の日々の生活をチェックしてみてください。なんでか知らないけど、思考が悪い方に考えがちだとか、今住んでいるところに移ってきて以来病気になりがち、人間関係がなんでか知らないけどうまくいかない、仕事をなくしちゃった、本当にそこに引っ越ししてきていろいろな風に会うというような経験をしている方なら、引っ越しをお勧めいたします。で、私の知っている人がね、カナダに住んでる人なんですけれども、白人です。住んでたお家を売って、住んでたお家よりも大きい家を買いました。5ベッドルーム5部屋ねに大きな庭、プール付きという夢のような家に引っ越ししました。でもね、その家に住む前から少しずつ嫌なことが起こり始めてたんです。まず最初に起きたのが、住んでいたお家の引き渡しの1週間前に買う側の人が銀行からの融資がダメになっちゃったんです。その買う人がね、違約金を払って売買契約を破棄しなくてはならなくなったんです。もう大変です。そうなったら売ろうとしていたお家のローンと新しく購入した家のローンをダブルで払わなくてはならなくなったんです。すぐにまた住んでいたお家を売りに出したんですけれども、不動産のマーケットが思わしくなくって売れるのに半年ぐらいかかりました。半年間の間に銀行から借金をしながら2つのローンを払っていったんですね。そして新居に入ってから旦那さんが
職場であった事故、彼は消防士だったんですけれども、カウンセリングを受けないといけない事故に巻き込まれて精神的に不安定となってしまいました。そして数ヶ月してから奥さんが乳がんだと判明しました。この話を聞いた時にね、多分住んでいたお家の売買契約がうまくいかなくなったのは、その方たちの守護霊さんたちが引っ越ししない方がいいよと言っていたのではないかと私は思うんですね。私はこの年まで生きてきて流れを見るのが習慣になりました。物事がうまくいくときはゴーサイン、でも何かにつまずくときはもう一度考え直しなさいというサインだと信じ、何がベストなのか止まって考える癖をつけました。で、最近あった笑い話があるんですけれども、夏が本格的に始まる前に私の寝室に扇風機を買おうと思ったんですね。私は暑いのが苦手なので、今までは小さいフロアに置く扇風機を使っていたんですけれども、風が私の寝ているところに来ないんですよ。だから背の高い扇風機を6月の初めに買ったんです。組み立てて寝室に置いたのはいいんですけれども、サイズが大きすぎてちょっと無理だったので、それをまた返品しました。で、返品した時に小さめの扇風機を買いました。で、これで一安心だ思いながら組み立て始めたら、なんと本体の扇風機の軸っていうのかな、そこに差し込む穴がちっちゃくって入らなかったんです。こんな不良品が売ってることなんてあるのかなとかって思いながら、またその扇風機を返品しに行きました。もう今度は Amazon で買って持ってきてもらおうと思って注文したら、なんと配達日に来ても配達されず、 Amazon に問い合わせたら3日後には着くはずだからもう少し待ってくださいって言われたんですね。で、もし配達されなければこの注文を取り消しできるようにしときますって言われたんで、ずっと待ってたんですよ。皆さんどうなったと思いますか？はい、扇風機は配達されませんでした。なんでか知らないけれども、きっと私の守護霊さんは扇風機は必要ないよと言っているんだと思い、もうその扇風機が来なかった時点で買うことを諦めました。3度目の正直という言葉がありますが、3度目の正直でやっとそのメッセージを理解したという顛末です。で、話は元に戻りますが、家を探す前に自分の守護霊さんにいい物件を教えてください。自分の運気が上がるところ、安全に暮らせるところ、気持ちよく暮らせるところ、予算はだいたいこれぐらいでお願いしますとお願いしてみてください。焦らず、家賃に惑わされず、自分の勘を信じて探してみてください。そして自分の願い通りに物件が見つかったら、ありがとうということをお忘れなく。信じる者は救われる。どうぞお試しあれ。では今日はこの辺で。バイバイ。